そして掛川西は3大会連続の甲子園を目指す静岡高校と掛川西の一戦は手に汗握る投手戦となりました。静岡の先発吉田優陽、そして掛西の先発岩沢が好投。試合を作ると互いに譲らず0対0で迎えた8回、静岡は先頭バッター知念が右中間へのヒットで三塁まで進むと、打席には8番猪俣。どうだこの辺りは、レフトフライで三塁ランナーがホームイン。終盤の8回裏、ついに静岡が先制します。1点を追いかける掛川西は9回ツーアウト、ランナーなしで2番本間。サード強襲のヒットで出塁、粘りを見せると、その後2人がフォアボールを選び満塁、一打逆転のチャンスを作り6番山本。打球はライトの頭上を越える逆転の一打、走者一掃のタイムリーツーベースで掛川西が土壇場で試合をひっくり返します。そして9回裏ツーアウト、最後は逆転打を放った山本が4番吉田を三振に切り取ってゲームセット。掛川西が第2シード静岡高校を破り2年連続のベスト4進出です。自分がもう決めてやろうっていう気持ちで思い切って振ることができました。仲間がベンチ喜んでるのを見て本当に感動したというか本当に嬉しかったです。